マガツノート戦シーズンファーストバトル桜花競争第4話ミッドポイント。一本の桜の奪い合いから始まったマッドファングとウロボロスの戦。双方兵を集めるべく勧誘活動に精を出していたが、その第一段階の結果が現れ始めていた。キヨ、いるか？新兵の装備についてお前の意見を…って、お前またそのブロック玩具か。おお、新作作ってるとこだよ。ほらどうだ、この城いい感じだろ。おー、悪くないな。ボスがデザインしたこの本拠ビルよりずっといい。ふふん、いっそ足洗って建築業でも始めるか。勘弁、経理とか興味ねえ。断る。小さくまとまって生きる人生なんて願い下げだ。そっかよ。ま、早くボス殺して下克上できるといいな。で、勧誘の調子は？ああ、それは。勘弁、ここにいやがったか。見たぜ、兵員募集の中間報告。うちの方が劣勢ってどういうことだよ。あらら、この前のウロボロスの電波ジャックが痛かったか。確かにありゃ痛快だったもんな。おそらくそんなところだろうな。まったくあの変態軍師めやってくれる。凱旋までもうあんま時間もねえ。こうなると次の手は慎重に考えて決めねえとな。お、いつもノリと勢いな兄貴にしちゃ珍しい。槍でも振らせる気かよ。茶化すなって。お前らもうすうす感づいてるんだろ。この戦を制した方が今後のアークとの戦いの主導権を握ることになるってことはよ。ほう、気づいてたのか。なになに、なんでそうなるんだ。わからないのか、キヨ。ボスも光秀も今の解放区じゃビッグネームだ。となれば資格としては十分だろう。信長が裏切ったことで空白になってしまった対アーク戦線のリーダーになるためのな。ああ、きっかけはガキの喧嘩みたいなもんだが、こいつは絶対に負けられねえ戦いなんだよ。はあ、たかが一本の木の奪い合いをな大ごとにすんなよな。マジダリエてことで、勘弁、次の策を。そういうのは簡単ですが、人間を動員するというのは難しいんですよ。はあ、この猿にもう少し人望ってもんがあればな。人望ね。あ、ん、どうしたんだキヨ。あいつを引き込めばいいんじゃね。ほら、正宗。正宗？そりゃ腕は立つが、連れてんのがあの人形一人じゃ数になんねえだろ。知名度だってまだそんな高いわけじゃねえしよ。そうでもないぜ。ほら、あいつ今うちで対アーク専門の独立遊撃隊やってるだろ。その影響で最近じゃ結構人気あんだよ。人気は？マジで？事実です。奴に命を救われたというものも多いですから。確かに明暗かもしれないな。あの正宗が味方についたとなれば、兄貴に就こうって物好きも増えるかもってわけだ。そういうことか。いや、実はそうなることもあるかと思ってあいつを拾っておいたんだよ俺は。すぐここへ呼び出せ。それが、奴は今遠征中で。あ？近くにいねえのかよ。しょうがねえ。ならこっちから行くぞ。
ついでに遠征先で兵も集めりゃいい。新規開拓ってやつだな。よし、そうと決まればさっさと出発するぞ。調子のいい集め。問題はどうやって説得するかだろうに。そこはまあ、お手並み拝見と行こうぜ。そういうわけで、僕はどうしても万年桜を守りたいんだ。はあ、戦いの日々の中、おいたわしや、光秀様。あの美しい電波ジャック以来、光秀様元気がないね。やっぱりプラン B が気に入らなかったのかな。ああ、どうしてくれるの、としみつ。万一の時のために以前サンプリングした光秀様のお声から合成した音声だったのですが、私はなんと出過ぎた真似を。この上は腹を切ってお詫びするしか。うわ、ド S がド M なことを言い出した。いいんです、こうでもしなければ私は自分が許せません。ダメじゃないか、トシミツ。戦はまだこれからなんだ。こんなところで君に死なれたら困る。光秀様、なんともったいないお言葉。それにしても昔の僕はすごかったんだね。よくもまあ、あんな嘘くさい喋り方できてたものだ。久々に聞いたけど吐きそうだったよ。殺意すら覚えたね。ああ、やっぱりダメージはあったんだ。この失態の穴埋めは必ず。それでこれからどうしよう。トシミツのあの電波ジャックのおかげで風向きは幾分良くなったようだけど。お任せください、光秀様。すぐにでも二の矢三の矢を用意し、サルどもを地平線の彼方まで引き離してご覧に入れます。そうそう、光秀様に喧嘩を売ったことをしっかり後悔させてやらないとね。こんな時に一体何です。どうしたの。マッドファングへ放っていたスパイからです。光秀様、猿が手勢と共にどこかへ向かったそうです。それも数日分の物資を持って。この大事な時期に遠出？もしかして尻尾巻いて逃げ出したとか。プライドの塊のやつに限ってそんな。いや待てよ、もしかすると。この方向、やはり間違いありません。連中は政宗を引き入れるつもりでしょう。あー、理解。猿に足りない人望を最近評判のいいあいつで補おうって言うんだ。確かに今の政宗ならばそれなりの数の同調者が現れるはず。やってくれますね、勘兵衛。あの政宗が秀吉側につくとは思えないけれど、彼は純粋で騙されやすいからな。先に俺たちでさらっちゃいます？もしくはいっそ消してしまうか。ダメだよ、前にも言ったろ、彼は僕の宿敵となってくれるかもしれないんだ。とはいえ万年桜の方も大切か。仕方がない、嫌で嫌でしょうがないけど、こちらも有力武将を仲間に引き入れて対抗しよう。よろしいのですか。そこらのうぞうむぞうならともかく、有力武将ともなると。光秀様直々にお会いになる必要が出てくると思うんですけど。構わない、あの桜のためだ。今度はもう失敗しない。聞いた、トシミツ、あの光秀様が自ら交渉のテーブルに疲れるって。確かに聞きました、様之助。あの桜のためにそれほどの苦痛を受け入れる覚悟をなされるとは。ああ、おいたわしや、光秀様。
様の助、旅支度を頼むよ。承知しました。光秀様と旅行だなんていつぶりだろう。これはとっておきのティーセットを出さないと。あとは利光、君は相手方へ連絡を。これから僕が向かうと。はっ。してどなたへ。いるだろう、ちょうどいいのが。力はあるんだけど出戻ったばかりで、他に味方のいない哀れな彼、家康さ。なるほど、承知しました。さて、いろいろ嫌な思いをしなくちゃならないだろうし、出発まで花でも眺めてゆっくりしていようか。ああ、つらっ。